はようございます。今季初、昼間に大雨が降ったアメドからむつみです。今ね、朝の9時半過ぎなんですけど、すごい大雨になりました。急にね、雨季らしくなりましたね。2日前までめちゃくちゃ暑かったんですけど、昨日から曇り始めて、今日は大雨で、雨季って感じがします。で、気になるね、あの溝なんですけど、まあ、うちの家の前はもう穴を塞いじゃってるんで、まあこんな感じ。一応ね、小さい穴を開けたんですけど、まあ水が入ることがあまりなく、まあ海に水が流れていってるって感じです。はい、こちらはレストラン前です。はい、海は今ねこんな感じ。そんなに波はないんですけど、雨が降ってちょっと透明度が落ちてます。でこれから山水がね海に入らなければいいんですけど、水がね海に向かっていってます。でも本来は溝がね、家の前のお向かいさんとかだったら、そうこうやってね穴に水が入ってで海に流れないようにするのが、まあ、目的なんだと思うんですけど、こんな感じ。これだとね直接ね、汚れた水が海に入らない。であとはこっちもね水が溝に入ってます。では穴の中を見てみましょう。じゃーん、水たまり、ね、ここね石で塞がれてるんで水がどこにも行けなくて、はい、池状態になってます。はい、反対側の穴はね水がない、ね、塞がれてないんでね、水がたまりません。そうで、うちの駐車場はね、道の方が高くて、うちの駐車場に水がたまるみたいな感じになっちゃって、逃げ場がないんですよね。で、こんな雨の中、ちょっと子供が帰ってきたんですけど、お隣のバンガローの前ではてかバンガレストランの前にね水がたまるみたいで、お隣の人が穴を開けてます。今更なんですけど、穴開けてそこに水が、明日の溝に水が入るようにしてるみたいです。で、うちもそうしないといけないかもね。そこの悲劇、我が家の駐車場が低くて道よりも、はい、水たまり状態になってます。あ、これからこれから穴を掘って水が溝に流れるように従業員が働きます。ということで、本格的な雨季がやってきたアメドでした。